ャンネル登録、高評価、頼んだぜ。今後のネタどうしようかな。じゃあ僕たちで考えよう。まずは根本的なアイデアを固めないといけないな。じゃあいつも通りのドタバタ日常系。具体的に、まず君がオープンカーに跳ねられて異世界転生してからね。この時点で日常の範囲超えてるんだが。っていうか俺は毎回冒頭で跳ねられてるぞ。それくらいじゃ死ななかったね、僕たち。あ、今のシゲルのアイデアでひらめいたぞ。なになに？異世界ハーレムから異世界要素だけ抜く。それってただのハーレムものじゃん。それにハーレム作れるほどうちに女キャラいないじゃん。それなら男でハーレムを作るんだ。ありそうでなかったんじゃないか？主人公役は誰にするの？まさきあたりが無難だろうな。あいつは一番まともな性格だしな。どうせならいつもと違う格好になるってのはどう？お前もたまにはいいこと思いつくじゃねえか。それじゃあ早速着替えようか。これでよし。さあ行こう。空いてるぞー。別にあんたのことが好きなわけじゃないんだからね。失礼しやがります、ご主人野郎。うわ、なんだ気持ち悪い。主にお前らの姿が気持ち悪い。全知全能なる私もそう思いますぜ、ご主人野郎。ち、じゃあいつもの状態に戻るよ。で、何しに来たんだ？まさきはたった今からハーレム主人公になりました。なんだそれ。竹蔵や祈りさんじゃダメだったのか？竹蔵にハーレムなんて贅沢すぎる。イノリンはミコの仕事は忙しいだろうから気を使ってやりましたわ。俺にも気を使って。ハーレム系ヒロインって何をすればいいの？主人公を褒めればいいと思うぞ。まさきは顔がいい。間違いなく顔はいいですぜ、ご主人野郎。女みたいな名前と顔だけど、格好がいいのは決定的明らか。男らしくないが清潔感が漂ってますぜ、ご主人野郎。遠回しな抜刀はやめてくれ。まさきもハーレム主人公みたいなこと言ってみなよ。やれやれ、今回もまた二人の無茶に巻き込まれてしまうんだろうな。すごい、ハーレム主人公のセリフだ。どことなく腹立つ言い回しがそれっぽいぜ。そもそも二人だけでハーレムって言うのか。この光景だとハーレムというよりホムの二股って感じするけど。言ってしまったねえ、まさき。俺たちが気を使って他のやつを呼ばなかったのに言ってしまったねえ、ご主人野郎。もしもし、ノリン、今からハーレムヒロインにならない？死ね。まさき、振られたからって落ち込むことはないよ。むしろ心の底から安堵してるわ。ところでこの家は客にお茶も出さないんですか、ご主人野郎。随分とふてぶてしいヒロインだな。別に喉が渇いたんだからね。それだと喉が渇いていることになるけど、麦茶でいいか。ありがたくいただいてやりますわ、ご主人野郎。カモミールティーが飲みたいけど妥協したるわ。それじゃあおとなしく待ってろよ。はーい。で、これハーレムものじゃない！ドタバタ日常系だ！ちょうどんまい。僕はウサギの子供です。いつもゾウさんを食べてるよ。まずいです。じゃあね、バイバイ。元気でね、バイバイ。